室生犀星は明治時代の詩人で、本名は宮田房之助。彼は自由律俳句の創始者として知られ、俳句の伝統にとらわれない独自の詩風を確立した。幼少期から文学に親しんでおり、詩作を始めたのは若い頃からだった。彼は文学界において非常に才能があり、多くの詩集や文芸誌に作品を発表した。彼の詩は自然や季節感、人間の内面に対する観察がテーマとなっている。彼は俳人としてだけでなく、評論家や編集者としても活躍し、文学界に大きな影響を与えた。彼は当時の日本の文化や社会情勢に敏感であり、時事誌も多く執筆した。彼の詩は独特なリズムと韻律を持ち、その表現力と独自性が高く評価されている。彼は詩人としての活動の傍ら、教職にもついて後進の指導にも力を入れた。室生犀星は長い詩人生涯を送り、日本文学の世界に不朽の名を残した。チャンネル登録と高評価お願いします。